一応後で実例がありますので、実例を合わせていきますけど、これ設計者が本来知らなければいけないわけです。で、これ検索系の振動モデルによるシミュレーションとかでも、簡単にエクセルで作っただけなんですけども、技術屋さんでエクセルちょっとマクロでお題できるんですけど、基本的にですね、検索系の振動モデルっていうのは、ここに質量があるんですね。これが例えば、センターレスのものがあるセンターレスのご存知の今週の後だと、明日センターレスでできますから、ちょっとこの質量が遠いと、こっち側に調整者となって、ここのところで結局変動が起こるんですけど、この X1 と X2 ですね、これの要するに差分としてですね、動きの差分として、C エンドっていうのが形成されている。要するに、こっち側で、マークがこの間にあってですね、ここに、ですね、自分で分かって知らない人たち。